in heaven. Stay alive. Stay alive. All three. That's you and me. Two, one. We're going to have fun. Say, let's go. Hey. Skip to Sonic Boiler. Always takes a chance. Skip to Sonic Boiler. Never said they can. Nothing gets by the way to stay alive. Cause if you try, you can do anything. Yeah, Sonic.1ヶ月のご無沙汰、今月もご機嫌なソフトの紹介頼むぜ。よし、それじゃあ早速スタートといこうか。我らがヒーローソニックがご案内するセガビデオマガジン、今月もメガドライブからメガ CD、 ゲームギアまでの最新ゲーム情報をたっぷり満載しているぞ。最新の話題ソフトをフィーチャーするニューゲームヘッドラインから、現在好評発売中の話題作を取り上げるヒットゲームリプレイまで、このビデオを見れば最新ソフトの全てがわかる。君にぴったりのゲームがこのビデオで必ず見つかるはずだ。それに素敵なプレゼントもあるから、最後まで目が離せないぞ。それではセガビデオマガジン行ってみよう。 New Games Headline。 夢見館の物語。ある満月の夜、不思議な美しい蝶に惑わされて洋館に消えた妹を救い出すために、プレイヤーである少年はその不思議な洋館に忍び込む。その洋館には幻想的な世界が待ち受けていた。この夢見館の物語では、前編をフル CG で形成、バーチャルリアリティ感覚で幻想的な世界が繰り広げられます。おや、また誰か来たね。一晩にお客が二人も来るなんざ珍しいこったね。ゲーム中に出てくる音は全て BGM 録音によるステレオサウンド。まさに映画のスクリーンの中に入り込んでしまったかのような臨場感が味わえます。閉ざされた部屋の姿形を合わせるべし、闇は闇に、光は光に、あるべき姿に戻すべし、さすれば何時の灯しつる炎によりて、求める印はおのず照らし出されることであろう。ゲームはアドベンチャー形式で進行。しかしカーソルやウィンドウ、コマンドなどは一切登場しません。ストーリーの進行をストップせずにゲームを楽しむことができるのです。ヒントは意外なところに隠されているのです。バーチャルシネマシリーズ第2弾、夢見館の物語は7800円で12月10日発売予定。ファンタジースター千年期の終わりに、セガロープレ史上に三千と輝く金字塔、あのファンタジースターがシステム、ビジュアルともにパワーアップして帰ってきた。今回の舞台はファンタジースター2の千年後の世界。モタビアアカデミーの学長依頼によって地下に救うモンスターの退治を引き受けることになった主人公ルディの行く手に待つものは。今度のファンタジースター千年期の終わりにでは、プレイヤーが自由にキャラクターの攻撃方法を初期設定できるマクロプリセットシステムが用意されているんだ。そしてこのマクロ設定を戦闘シーンで呼び出すことで多彩な戦闘パターンを繰り出すことができる。
システムは高度な戦略性を備えているんだ。このコンビネーションバトルシステムの採用により、一人一人の攻撃だけでなく、このようにパーティーの仲間が連携した特殊攻撃もできる。イベントはこのマルチウィンドウビジュアルシステムによってテンポよく進んでいく。実に細やかなところまで工夫が凝らされているよね。そしてファンタシースターのもう一つの特徴は、移動手段であるマシンからも戦闘が可能だということ。マシンならではの特殊攻撃もあって迫力満点。メガドライブファンタシースター千年期の終わりには8800円で12月17日発売予定。ヘッドゲームスリプレイ。シャイニングフォース2、イニシエの封印。今月のヒットゲームリプレイは、現在大好評発売中のシャイニングフォース2だ。タクティカルバトルが大迫力の本格派ロープレイゲームだぞ。今回はそのシャイニングフォース2の大迫力の戦闘シーンを集めてみたぞ。この 3D 風の奥行きのある戦闘画面の中で、攻撃魔法や召喚魔法などものすごい迫力でグラフィック化されているだろう。もちろんストーリーも前作をはるかに超えた壮大なものになっているから、最後までたっぷりとシャイニングフォースの世界を満喫できること受け合いだぜ。大迫力のシャイニングフォース2、イニシエの封印は8800円で大好評発売中。メガドライブセレクション。がアクションゲームになってメガドライブに新登場。メガドライブ版アラジンの特徴は、なんといってもその表情豊かなグラフィック。ディズニープロのアニメーターがグラフィックを担当しているから、とてもゲームとは思えないほど完成した滑らかでスピーディーなアクションが全編に展開していくんだ。
動きもとってもユニーク、そしてリアルに仕上がっているよね。もちろん登場するキャラクターはアニメと同じ。魔法の絨毯や魔法のロープなんていうアイテムも登場するよ。魅力のアクションゲームアラジンは7800円で11月12日発売予定です。ジャン王登竜門。日本プロ麻雀連盟公認の本格麻雀ゲームがついにメガドライブに登場。プロの手筋が学べる観戦モードや勝ち抜きでプロを目指す昇級試験モード、そして自分の実力を測れるジャン力試験など多彩なモードが用意されています。特に観戦モードは実際のプロの対戦をもとにデータが作られており、ポイントでは解説が入るなどプロの手筋打ち方などを研究できるようになっています。また昇級試験をクリアすると認定証も表示されるよ。リアルゲームで実力を磨いてプロに挑戦しよう。本格的麻雀ゲームジャン王登竜門は6800円で11月19日発売予定です。 TMNT トーナメントファイターズ。あの TMNT が対戦型格闘ゲームとなってメガドライブに帰ってきたぞ。それではこのトーナメントファイターズのキャラクターたちを紹介しよう。まず最初はダブルヌンチャクが武器のミケランジェロ。ヌンチャクからはコマンド入力で飛び道具攻撃も可能だぞ。そして2本の剣を華麗に操るのがタートルズのリーダーレオナルドだ。2本の剣を利用して回転斬りや自走派なんて技も立てるぞ。そしてこれがラファエル。ドリルアタックという強力な必殺技を持っているぞ。ドナテルロ。特殊攻撃で敵を寄せつけないぞ。カワバンガ。ゲームモードは通常の勝ち抜き一人プレイの他に体力の続く限り戦い続けるトーナメントモード、そして修行モードなど多彩。もちろん友達と2人で遊べる対戦モードもあるよ。 TMNT トーナメントファイターズは8800円で12月3日発売予定です。カワバンガ。バトルマニア大吟醸。昨年の3月に発売されて熱狂的なユーザーの支持を得たシューティングゲームバトルマニアがついにバトルマニア大吟醸としてパワーアップ。前作のファンはもちろんシューティングマニアや初心者でも気軽に楽しめるぞ。このバトルマニア大吟醸ではショットフリップやプローブが3種類に増え、戦略性がさらに強化されているんだ。もちろんステージも多彩。前作に出てきたドンボルグスピンやコエンユーなどのボスキャラも登場。バトルマニアファンには答えられない内容になっているよ。
なども、グラフィックとともにパワーアップ。とにかく派手に打ちまくる快感を味わってほしい。シューティングファンならずとも楽しめるバトルマニア大吟醸は7800円で12月17日発売予定です。大盗賊ジッポの盗みにより世界はまた闇に覆われようとしていた。タクティカルバトルストーリーシャイニングフォース2 from メガドライブ。セガメガ CD セレクション。ついにメガ CD に登場。もちろん 3D ならではのグラフィックは迫力満点。さらに大事なイベントのシーンではキャラクターがアップになるなど、登場人物の表現が豊かになっているんだ。メガ CD の大容量を生かして FM 音源プラス CD 音源の2つの音源を使用。臨場感あふれる SE や音楽でプレイヤーの気分を盛り上げてくれるぞ。メガ CD女神転生は7800円で12月17日発売予定です。ダークウィザード、よみがえりし闇の魔導士。ダークウィザードはストーリーライターの第一人者寺田賢治がシナリオを担当した全く新しい形式のシミュレーションロールプレイング。4人の主人公それぞれにシナリオがあるマルチシナリオだから何度でも楽しめちゃう。もちろんストーリーの重要な部分にはアニメーションがふんだんに盛り込まれているんだ。だからプレイヤーはグイグイとダークウィザードの世界に引き込まれるぞ。ゲームは高度な戦略を必要とするシミュレーション要素の高いフォーメーションタイプのロープレだ。知恵と工夫が勝利の鍵だぞ。新システムのロープレソフト、ダークウィザード、よみがえりし闇の魔導士は6800円で11月12日発売予定。ナイトトラップ。今夜また5人の女性がマーチン家に招かれ一晩を過ごす。そこでだ、君にはその5人の安全を確保してもらいたい。このナイトトラップは90分にも及ぶ実写映像をフルモーションで取り込んだ全く新しいシステムのゲームです。ケリーたちがマーチン家に着く頃だ。おやおやするな。任務に取り掛かれ。さあどうぞ中に。プレイヤーはスキャットの一員となって屋敷内に仕掛けられたトラップを操作。屋敷に出没するモンスターたちから屋敷の住人を守らなければならない。一人でもモンスターに捕らえられるとゲームオーバー。とにかく全てが実写なため迫力は超満点。まさにバーチャル感覚にあふれるソフトです。メーガ、脅かそうったってダメ。もうバレてるんだから。あなたたち誰なの？部屋よ、来ないで。どうしてもらわないと困るわ。私たちを襲ってるのはヴァンパイアだと思うの。ヴァンパイア？トラップを使って。
裏口のところにいるオーガーをトラップにかけて、じゃないと逃げられないわ。パトロールは見てないかもよ。そしたら捕まるしかないわね。もう、やだ、もう怖い。メーガン、ダメ。早く逃げて。バーチャルシネマナイトトラップは8800円で11月19日発売予定です。メガ CD 究極兵器メタルソニック、最強のライバルがソニックを熱く過激にする時空をも超えた超音速アクション、ソニックザ・ヘッジホッグ CD。 ゲームギアセレクション。ゲームギアに大人気、超話題ソフトがついてとってもお得なゲームギアプラスワンにミッキーマウスの魔法のクリスタルパックが新登場。ゲームギアに新作ソフトがついて、買ったその場からゲームギアが楽しめちゃうゲームギアプラスワン、続々と新しいバージョンが登場するよ。まずは世界の人気者ミッキーマウスが大冒険を繰り広げるミッキーマウスの魔法のクリスタルだ。10月29日に発売されて以来、巷の人気を独占してるぞ。ディズニーファンには嬉しい一本だよね。ゲームギアプラスワン、ミッキーマウスの魔法のクリスタルパックはただいま大好評発売中です。そしてもう一本、ご存知スーパーヒーローソニックが縦横無尽に駆け巡るソニックシリーズ最新作ソニック&テイルスもプラスワンで登場だ。このゲームギアプラスワン、ソニック&テイルスパックを買えばいつでもどこでもソニックの世界が楽しめちゃう。しかも別々に買うよりお買い得になっているから、この機会を逃す手はないぞ。ゲームギアプラスワン、ソニック&テイルスパックは11月19日発売予定です。ミッキーとソニック、君はどっちのプラスワンで遊ぶのかな。魔導物語1、3つの魔導級。魔導幼稚園の卒業試験、立派な魔導士になるためにはこの卒業試験をクリアしなくてはなりません。主人公アレルは卒業試験を無事クリアすることができるのでしょうか。魔導物語1はそんな可愛いアレルが大活躍する 3D タイプのマジカルボイスロープレ、サンプリングボイスシステムの使用によりアレルやモンスターなどがリアルタイムで声を出すんだ。3D ロープレと聞くと怖いソフトばかりだなんて思っていた人も多いかもしれないけど、こんな可愛いソフトもあるんだよね。ゲームギア魔導物語1、3つの魔導級は5500円で12月3日発売予定です。ユミコのゲームギアはカラフルパワーだ。話題のニューソフト続々登場。だから私はゲームギア。セガ。やあソニック、今月も話題作がぎっしりだったな。もちろんゲームギアプラスワンのソニック&テイルスが一押しなんだろう。来月もすんごいソフトを用意してるんだってな。頼りにしてるよ。ソニック&テイルスカットディスピードコンテストのお知らせ。ゲームギアソニック&テイルスの発売を記念してスピードコンテストを実施します。対象ステージはターコイズヒルゾーンの1と2の2つ、対象ステージと
ソニックかテイルスのどちらかを決めたら、とにかく早くクリアしてください。その時のスピード表示とクリアコード、それに住所、氏名、年齢、お持ちのゲーム機名を完成ハガキに記入してご応募ください。各ステージ各プレイヤー別にそれぞれ上位5位までの計20名の方にソニック&テイルスオリジナルチャンピオンケースをプレゼントいたします。また残念ながら入賞できなかった応募者の中から抽選で300名の方にソニックとテイルスのぬいぐるみセットをプレゼントします。コンテストの応募方法については11月発売の小学3年生、小学4年生、小学5年生、小学6年生およびコロコロコミックに詳しく掲載されます。どんどんチャレンジしてください。今月のセガビデオマガジンの感想を店頭にあるアンケート用紙に記入して送ってください。抽選で10名の方にソニッククッションをプレゼントいたします。なお当選者の発表は商品の発送をもって返させていただきます。ご応募お待ちしています。セガビデオマガジン See you next month! バッハハ!